息子のショーンは彼なりの小さい窓で、母親の私は私なりの大きな窓で世の中を見ています。そこで感じたことを、経験したことを教えたり教えられたりしていると、お互いの窓が2倍にも3倍にも大きくなっていくんです。そんなことがコミュニケーションだと私は思います。人の間に KDD